ズグロウロコハタオリはスズメメハタオリドリカに分類される鳥類の一種。体長は17センチメートル。繁殖期以外は死有動色で、羽毛はオリーブグリーンである。繁殖期になると、オスの羽毛は派手な黄色と黒色の繁殖バネに生え変わる。お葉は短いが幅が広い。種子を食べる鳥であるため、くちばしは丈夫で尖った形をしている。足指は4本あり。 そのうちの三本は、前、一本が後ろを向いている。主な餌は、種子や穀物だが、繁殖期には昆虫を捕まえて、ヒナに食べさせている。巣を作るズグロウロコハタオリのオス繁殖期になると、ズグロウロコハタオリのオスは巣作りを始める。長い葉をくちばしでむしり取り、それを枝にぶら下げて、巣の骨組みを作る。骨組みが完成すると巣の底に入り口を残しながら、 骨組みに草を編み込む。巣が完成するまで9時間から15時間かかりオスは、それを3個から5個作る。巣作りが終わると、オスは、巣からぶら下がり求愛行動を行い、メスを誘う。ズグロウロコハタオリは、複数の相手と交尾をする副婚性であるため、交尾を終えると、オスはその場を離れて、次の相手を探す。子育ては、メスが行い、交尾後に、 巣の内部に草や羽などの柔らかいものを敷き詰めて卵を産む。放卵期間は約12日間ほどで、ヒナは孵化から3週間で巣立ちができるようになる。子育ての終えたメスは別のつがいの巣と新しい巣を探す。サハラ砂漠以南のアフリカに広く生息する。ナミブ砂漠やカラハリ砂漠などの極端に乾燥した地域には分布していない。また、 カリブ海のイスパニョーラ島にも外来種として生息している。プラシウスキューカラートスに関するメディア。インターネットバードコレクション。ABCDEPLOCEUSCUCULLATUSBIODIVERSITYEXPLORER.orghat OR。プラシウスキューカラートス hat。プラシウスキューカリ中心バシブスピーシーズコンペンディアム。カビー。 ありがとうございます。